私はもともとデザイナーでしたが、グラフィックデザイナーとしてね、ずっと仕事をしていましたが、アーティストになると決めてね、人生すべて変えてアーティストになりました。もうそれはね、12年も、10年以上前の話になります。12年くらい経ちますかね。私は当時結婚もしてましたが、それも全部やめて、私は人生を変えてアーティストになることを、決めました。そんな私でね、本当に東京に出た時はね、もう今私は現在、来月私そうよ、43になるんよ、あんた来月来月10月16日結婚の誕生日、私よろしくねまあそれはいいんだけどね、本番になんて言うんだろう、30過ぎてからね、東京に出てね、アーティストでやるっていうのはまあ過酷でございました。もう当然、まあ、今の時代はね、まだ結構自分で楽曲リリースする手段もあるし、今ではね SNS とかさ、 YouTube とか TikTok とかもいろんなあらゆるツールがたくさんあって、個人で発信することが今はね、もう自由にできる時代になりましたが、まだね10年前はそうでもなかったんですよね。やっぱり事務所に所属しないと楽曲はリリースできなかったりとかね、そういう音楽業界はそういう状態でした。なので本当に大変でした。もうね、なんだろうね、年齢の時点でオーディションにとりあえず受けられない、大体もう最長年齢が28歳までとかになっててね、だから基本的にまずオーディションっていうものを受けることすらできない私でした。でもそこからね、ある意味本当にね、もうだからこう譜面を抱えてね、もうライブどんなとこでも歌わせてくれるところにね、私駆け込んでね、ライブハウスとかさ、いろんなお店とかそういうところにこう譜面と思ってね行ってから、ほんで歌わせてくださいって言ってね、そういうところから始まりました。私のアーティスト人生、そんなところからスタートして、本当にたくさんの仲間にね支えられて、もう本当に辛かったけど、たくさん支えてもらってね、ここまでたどり着きました。そんな時にね、このね、実はこの今日はそのカバー曲ね、ちょっと2曲お届けしますが、そんなね、私も一生懸命譜面を持ってた時にね、よく歌ってた1曲です。 If I Got You という曲、この曲は私にとってはそんなね、記憶が蘇るような曲です。よかったら聴いてください、 If I Got You。Some people hate three times.